猫がベランダから転落する事故、実は少なくありません。うちの子は大丈夫と思っていませんか？網戸や柵の隙間、思った以上に危険なんです。猫は高いところが好きで、ベランダの手すりに乗ったり網戸に寄りかかったりする習性があります。目の前を鳥や虫が飛んだ時、反射的に追いかけようとして柵を乗り越えてしまうこともあるのです。もし飼い猫を室外に出す場合は、必ずキャットフェンスなどの専用設備を設置し、網戸や柵の隙間をきちんと塞ぐようにしましょう。さらにベランダに出すのは飼い主が一緒の時だけにするのがおすすめです。何気ない日常のひとときが大切な命を脅かさないように、今一度ベランダの安全を見直してみてください。